そこ大きいですね。はい。エアーの32ですね。はい。はい、次は 68K の直結のエアーですね。68K の、直結バージョンのエアーです。これも飛距離は、出ますね。はい。感度重視ですね。はい。ラインで取らずに感度で取るエアーの釣りですね。ちょっとラインの張り方に、ちょっと特徴があります。でかいですね。はい。は、赤で直結でエアーですね。これの組み合わせが一番いいかもしれないですね。渋くてですね、やはり、やっぱ時間が経ったらすぐ渋くなって、大きなバイトがエアーでも取れないですね。大きく食わないですね。すぐ吐き出しちゃう系なんで、細いバイトを取っていかないと無理ですね。はい、それ以上のウェイトのフォールはほとんど食わないです。で、ボトムは全く食わないですね。なぜだろう。ボトムは無反応ですね。フォールでしか食わなくなるともうエアーしかないですね。きついなこれ。